今日は草薙剛についてジャーニーさんが話すみたい。私は草加に行ってくるけどね。バイバイ。ちょ待てよ。ちょっとユウたちに話を聞いてほしいんだけど。いいよ。元スマップの草薙剛っているじゃない。これは僕という認識でいいのかな。そうね、ユウにもの申すわ。何何？ある番組で地球グミを一刀両断したらしいわね。ああしたした。どうして食べなかったの？番組が盛り上がらないじゃない。無理なんだよ、ああいうケミカルな感じのお菓子。綺麗じゃない、真っ青で。青って人間の感覚として美味しさを感知しにくい色だからね。それにしても一口くらい食べるべきよ。いやだね、僕は自分の美学に反することはしたくない。大げさね、不気味なお菓子を一口食べるだけじゃない。そもそも地球を食べるなんて冒涜が過ぎるよ。は？どういう目線それ。地球に住まわせてもらってる人間風情が母なる地球を食らおうだなんて発想がもうエゴ以外の何者でもない。時々顔を出すユウのその下脱キャラは何なの？絡みづらい。大人気地球組を断固として拒否するツヨポンの毅然とした態度が結果的には視聴者の共感を得て評価されているんだから、なかなかの作詞だよね。わかる？そうなんだよ、僕あれ狙ってやったの。マジで危ないから。どういう意味？前に地球グミ食べすぎて救急車で運ばれたんだよね。